表面磨きした SR2 ヶ月放置の状態から輝きを取り戻しました。キクシンチャンネル始まるよ。はい、皆さんこんにちは、キクシンチャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。今日はですね、こちら SR の方をですね磨いていきたいと思います。こちらの SR もですね、フロントフォーク、それからクランクケースカバー、それからフロントのドラムブレーキ、を表面加工したんです。表面磨きしたんですけども、2ヶ月放置している間にだいぶですね、こう釣り込みがね鈍くなってしまいました。ここなんかもねちょっとこんな感じです。ですので、ここでメンテナンスしていきたいなと思います。今回用意したものです。いつものですね、ピカールですね、ピカール、それから、いつものマザーズメタルポリスマグアルミ磨きですね。それから、こちらクローム磨き、これはですねメッキパーツに使います。それから最後の仕上げ終わった後に、保存というか、コーティングをかけたいと思います。ガラス系ですね。今回はシュアラスターゼロウォーター。みんなね、比較的値段が安くて手に入りやすいものを揃えてみました。はい、ではやっていきます。表面加工からね、仕上げから2ヶ月そのまま放っといて輝きを失ったフロントフォークですね。まずはピカールですね。はい。今日はもう紙やすりはかけなくても十分なレベルですので、ピカールから始めていきたいと思います。この手袋、どんどん黒くなってますね。黒くなってるのが表面のがですね、少しこう削れてアルミの粉が出ています。はい、ある程度ねできたらタオルで汚れを取っていきましょう。どうですか。ほら、すぐ綺麗になりますね。はい、ピカピカになりました。そしたらまたマザーズですね。ピカールよりもマザーズの方が、研磨の粒子が細かいんです。ですのでピカールで磨いた後にマザーズで磨くことによってさらなる、表面磨きをですね目指せます。ね、また黒くなるでしょ。黒くなるイコール表面が研磨されているということですね。ケーパーどうですか。ほら、ピカピカが戻ってきましたね。ピカーン映ってますね。ピカピカですね。はい、気持ちいいですね。また光り直すのはね。はい、同様にまたフロントのドラムもねやっていきたいと思います。だいたい黒くなってきましたね。黒
黒くなってきたらまたタオルで拭いてあげましょう。こんなにピカピカになりました。気持ちいいですね。続いてクランクケースのカバーもやっていきます。ここがね、汚い SR、 汚いって言われてるな。ここが綺麗じゃない SR の方もいるんじゃないでしょうか。これの状態って、今の状態はですね、クリアを1回剥がして、紙やすりをかけて結構綺麗にしたところです。で、1回表面磨きをしてから約2ヶ月ぐらいほっといた感じで、こんな感じです。少しね、黒サビみたいなのが発生しています。この状態を磨いていきます。まずはピカールから。まずはずいきます。はい、どうですか。磨き終わりました。はい、クランクケースカバーですね。それからフロントフォーク磨きました。ブレーキね。で、あとですね、リアのこちらドラムブレーキも磨きました。左側ですね、こちらのクランクケース、こう超傑作です。どうですかこれはね、綺麗。それからフロントのフォークも磨きました。ここまででとりあえず表面磨きの部分は終わりです。そしたらですね、ここマフラーとかですね、メーター周りとかこちらの方の、メッキのパーツを磨いていきます。メッキを磨くのにこちらクロームポリッシュ、ホルツの商品だったかな、こちらを使いたいと思います。はい、で、なんであっちのピカールとかじゃなくてこっちにしようかというとですね、メッキっていうのは、メッキが剥げるっていうように、普通のパーツの上にですね、まあ、塗装って言ったらおかしいですけど、メッキの塗膜をつけていますので、コンパウンドのね、硬いね、コンパウンドアラミドとかでゴシゴシ擦っちゃうとメッキが剥がれますので、こちらの、研磨剤は入ってるんですけど、研磨剤が柔らかいタイプ、こちらを使ってですね、磨いていきたいと思います。こちらを使ってですね、磨いていきたいと思います。はい、少量でいいですね。メッキの部分はね、綺麗に、もともとね、そんなに汚くはないので。もともとメッキで綺麗ですからね、磨けばなります。ちょっとね、紫にね、ちょエンジンのね、パワー、エンジン回しすぎてね、ちょっと紫になってしまいました。はい、綺麗ですね。ピカピカー。テールピース、サイレンサーですね。こちら、私のはデイトナの、キャブトンタイプマフラーですね。キャブレターとかのこともあって高回転寄りになっていますので、トルクの出方とかはね、純正マフラーが好きなんですけど、あの音もね、見た目もかっこいいなと思ってます。作りもいいですしね。ただですね、やっぱり改造したですね、エンジンの力を最大に発揮したいなというところもあるので、あの抜け重視のマフラーに交換してあります。あ、どうですか。ピカピカですね。ピカピカですねしか言ってないな。
カピカですね。はい、メッキパーツもですね磨き終わりました。どうですか？ピカピカです。綺麗になりましたね。こちら、シュワラスターゼロウォーター、カーショップどこでも売ってますね。これを使ってですね、表面をコーティングしていきたいと思います。シュワラスターゼロウォーターのいいところは、メッキパーツ、表面磨きしたパーツ、樹脂パーツ、それからプラスチックパーツ、全部にねそのまま使えるところなんですね。はい、ね、シュッシュって拭いてやったらもう片っ端からね拭いていって、大丈夫。ゴムのパーツもね、ゴムのパーツもそのまま拭いてしまっても大丈夫です。でプラスチックのパーツも OK です。磨いたねクランクケースも、はい、いかがだったでしょうか。今日はですねこちら、ピカールマザーズクロムメキクリーナー、それから、シュワラスターゼロウォーターを使ってですね、こちら SR400 のですね表面磨きをした部分のね、輝きを復活させました。どうですか？18年前の車両です。特にね部品交換とかもせずにね磨きだけでここまで綺麗になっています。綺麗でしょう。はい、このぐらいのメンテナンスだとですね日常的にもできますので、表面磨きした後はですねこうやって、まあ、2週間1ヶ月2ヶ月に一度ぐらいですね磨いてあげれば綺麗さが取り戻せますので、ぜひ皆さんもチャレンジしてください。ご視聴ありがとうございました。